で、モネといえば、まあ、最も有名なのがこの睡蓮ですよね。で、まあ、睡蓮は、だけでも何点ぐらいあるんでしょうか、100点ぐらいあるのかなって話もあるんですけれども、実は日本にもモネの作品、しかも睡蓮の絵がですね、何点か日本の美術館にも入っています。で、この作品は国立西洋美術館にある、まあ、睡蓮なんですけれども、まあ、非常に大きな、ね、作品なんですが、この睡蓮もですね、やはりこの実験作のシリーズなんですね。で、実はこのモネのもですね、他の作家もそうなんですけど、非常にその日本の影響を受けています。まあ、ジャポニズムです。で、まずこの連作ということ、例えば北斎のですね、536景とかですね、広重の江戸百景とかですね、あれも連作なんですよね。ですから、そういうヒントがモネの中にはありましたね。それと同時に、やっぱりこの構図の取り方とかですね、この形とかね、かなり日本の影響を受けています。で、まず一番象徴的なのがこの俯瞰構図なんですけれども、一般的に西洋のアカデミズムというのは、まあ、一点透視というか、一つの視点から見た目で、その遠近法でね、対象をしっかり捉えるということが、まあ、ずっと歴史的に、まあ、ルネサンス以来ですね、続いているわけですね。まあ、それに対して、ですから同じ目線のこの横から見たこの形なんですけれども、実はこの俯瞰構図、まあ、この睡蓮もそうなんですが、これかなり斜めから俯瞰している絵なんですね。で、これ、こういう切り口っていうのはそれまでの西洋にはあまり見られません。むしろ日本の絵画に多く見られるんですね。例えばこの源氏物語絵巻であるとかですね、この洛中洛外図とかね。で、こういう切り口がですね、まあ、平面の中に、平面性に見えるけれども、実は俯瞰的に捉えると、で、前提が装飾的にもなっているということがですね、非常にそれまでの西洋の絵画にはない、非常にその新しい斬新な表現ということで、まあ、ちょうど19世紀後半、まあ、日本が明治維新で、まあ、国を開いてですね、まあ、欧米と、まあ、交流するようになった、そういう中で、ちょうどパリ万博でね、まあ、日本の屏風であるとか浮世絵であるとか工芸品が、まあ、紹介されるようになって、ちょうどこの印象派の画家たちが出てきた頃に、日本のそうしたものが紹介されたことで、あ、これ新しい表現だということで、多くの若い画家がですね、そこに新しい表現を求めていましたから、すぐ飛びついたんですね。ですから、非常にこれが、まあ、斬新的な表現ということで、すぐこうしたところに、まあ、取り入れています。これ、まさにこれ日本の影響ですよね。それとこの形です。これ、まあ、正方形なんですね。この睡蓮は、2メーターの大きな絵なんですけれども、前にもクリムトのところでね、形の話をしたと思うんですが、一般的に、西洋の絵画、今でも絵画の標準というのが、この F サイズとか FPM ですね。 F が、まあ、フィギュラティフ、人物を描くのにふさわしい形という、まあ、こういう横長ですね。それから P、ペイサージュ、これはまあ風景を描くのにふさわしい形ということで、このくらいで、 M はマリーンで、海景、海の、ね、絵を描くのにふさわしい、まあ、これがまあどちらかというと横長になりますけれども、まあ、こういう今でも大体一般的な形なんですね、これがね。キャンバスなんか大体こういう形が一般的なんですが、むしろこれ正方形というのは変形サイズということになって、スクエアなんですけれども、日本ではですね、むしろこのスクエア、例えば色紙であるとかね、よく掛け軸なんかでもその返しを掛け軸にする場合もあるんです。返しとかですね、まあ、風呂敷もそうですけど、日本はまあ普通にそうした正方形もね、まあ、普通サイズという感覚になってますよね。それからもう睡蓮、これが最も実は有名な、これ睡蓮の絵なんですけど、これはパリのオランジュレ美術館にあるね、まあ、こういう形で、まあ、まさに睡蓮の部屋になってますが、これまあ横長なんですね。で、これまあ2点の絵が、まあ、こういう形で今紹介をしてますけれども、この横長っていうのもですね、まさに日本のその屏風とか絵巻ですよね、まあ、それがもう大きなヒントになっていますし、こういう形でどこまでもつながっていくと、非常にこれだとですね、これ無限というかね、
結局西洋の絵画だとキャンバスがもう形が決まっているので、キャンバスの中で完結というか、まあ、収めるということが多いんですけれども、これ見るともうどこまでも無限にいきそうな感じですよね。でまたその見方もどこで切っても見られるというかね、非常にこれがですね、まあ、フレキシブル、非常に自由なんです。これも非常に日本的でですね、日本の絵巻なんかも そうなんですけど、どこを切ってもまあ見ることができるみたいな、まあ、屏風もそうですよね。でだからもう固定したこの形の中だけで収まるのが絵ということではなくて、非常にこれはもう無限に、まあ、フレキシブルに、どこから見ても楽しめるというのがで、これも非常に日本的なんです。ですからそういったものを、まあ、モネは、まあ、取り入れたということなんですね。でこの睡蓮の作品なんですけれども、このオランジュリーがまさに代表的なこの睡蓮の部屋になってますが、これ実はオランジュリー の作品はですね、ちょうど第一次世界大戦のフランスはまあ戦勝国であったわけなんですが、その戦勝記念ということでね、その当時のフランスのクレマンソー首相がですね、まあ、モネに依頼をして特別に書かせたこのシリーズなんです。でそれが今でもこういう形でね、まあ、見ることができるんですけれども、でその時にですね、モネはまさに大装飾画という言葉を使いました。まさにこの装飾によってその部屋を美しく見せるという考え方です。でこの装飾という言葉がですね、どちらかというとこれ翻訳するとまあデザインになるところもあるんですが、いわばそのファインアート、美術のアカデミズムの流れからいくとですね、装飾っていうのはですね、むしろアカデミズムではない、どちらかというとデザイン工芸というような、どちらかというとファインアートではないという感覚が、私はアカデミズム、西洋のねアカデミズムの流れの中ではあったんだと思うんですけれども、この装飾という考え方も非常にこれも日本的なんですね。日本はむしろ工芸とかデザインとかですね、むしろ装飾こそがアートっていうのが、私は日本の大きな歴史ではないかなと思っていて、例えばリンパの絵なんかもね、それを、まあ、よく感じさせるところがあるんですけれど、そういう流れをですね、モネは見事にこの作品の中に生かしてますよね。そういう意味で本当に日本人はですね、どうも海外から何かもたらされることだけが何かそのアートというような感覚を持ってますけど、非常にその日本のアートの素晴らしさをですね、日本人以上に、特にその当時のモネをはじめとした印象派の画家たちがですね、非常に敏感に感じ取って、それを絵画に取り入れて、で逆にその取り入れた印象派の絵をですね、今多くの日本人が素晴らしいということで、まあ、感銘を受けているわけですね。そして日本人の多くの画家がまたその印象派から影響を受けた作品が今残されているということで、まあ、相互交流の中でね、新しいアートが生まれてきている。まあ、その中心になったのが、まあ、まさにモネということで、この、まさに大装飾画とも言えるこの作品ですよね。そしてこの大装飾画であったことでですね、まさにその建築とアート、絵画という関係性もですね、ここで、まあ、見事にその後の大きな流れを作ってます。で実はその先ほどその勧進式の抽象画の話をしましたけれども、20世紀、一応抽象画が大きく展開した大きな理由として、その建築との、関係性ですね。むしろ具象的な絵よりも抽象画の方が、建築にフレキシブルに対応できるというか、非常にその抽象画って、絵画であることで、非常にその自由に何かその特定のイメージではないけれども、それがあることで非常にその場が作られるという意味を考えると、建築と抽象画というのは非常に相性がいいんですね。で20世紀まさに建築も新しい建築が次々に出てきていますので、そうした流れの中で抽象画というものが大きく花開いたというかね、まあ、展開をした大きな、まあ、理由になってるんですけど、そのルーツともいえるのが実はこの睡蓮、大装飾画なんですね。でまさにここに、まあ、抽象画の先駆けと書きました、まあ、今話した理由なんですけれども、近年、まあ、モネの展覧会もよく日本でも開催されます。で、まあ、大体、まあ、日本にあるものでね、十分展覧会もできるだけの数が今日本の美術館にあるわけなんですが、つい何年か前に、
ある美術館でですね、まあ、モネ展を開催された時に、そのモネと、そのモネから影響を受けた現代絵画ということで、ほとんど抽象画なんですね。ですからこういった作品もですね、こういった部分だけを見ていくと、非常にその抽象画への展開というものがよく見えてくると思いますね。まさにこれがモネが目指したその光の表現が、まさにこういったところにも紹介を表現されていますし、まさにその日本的なジャポニズムの影響を受けたものが全てここにも取り入れられているということで、いろんな意味でもモネの代表作ということでね、まさにその子の抽象画に展開をした先駆けとなった作品ということですね。で、この晩年に至るまでこうした睡蓮を描いていたんですけれども、結構ですね、まあ、この作品はしっかり対象が描かれていますけども、より晩年になるとですね、もっと何かモヤモヤした、まあ、このような絵になってくるんですね。で、実はそのモネがですね、これも有名な話なんですけど、だんだんその目がね、見えないというか、その白内障になって、視力が非常に衰えていったというところがあってですね、衰えていったんだけれども、実はそれも、衰える、白内障で目が見えない状態になって見えている形を描いていると。それが、まあ、なんかモヤモヤしたような感じが、実は絵によく出てくるんですけど、それがまさにモネがその時見ていた絵なんですね。でもそれが非常に抽象画的なイメージにも見えるんですけれども、まさにモネはモネの中で見えていたものを描いたということですね。で、最後にこの紹介するジュベルニンの家なんですが、まあ、今でももともとモネが住んでいたところがですね、観光スポットになってます。で、多くの日本人が必ずフランス旅行行くとね、このジュベルニンの家も訪ねる人も多いんですけれども、そこにモネが実際に生前使っていたそのアトリエが再現されていて、そこにまあ浮世絵などもですね展示されてるんですね。で、本当にその日本との関係というものがよく感じさせる内容になってるんですけれども、こちらの作品、まあ、前回の印象派展の中でね紹介しましたけど、これラ・ジャポネーズ、日本衣装を着た女性の絵なんですけど、これかなり早い時期に描かれた絵で、これモデルになっているのがですね、奥さんのカミーユという奥さんを描いたものです。で、まあ、この頃からね、非常にその、まあ、日本的なものをに対する関心度ってよく見えるんですけれども、実はもうとにかくこの睡蓮、先ほどの話でですね、まあ、フランスの、まあ、国民的な画家になったわけですね。もうそういった推薦があったぐらいですから。ただそうなるまで非常に最初の頃はまあ苦労していたと。特にこのカミーユという奥さんがですね、結婚して10年目、32歳でカミーユが実は亡くなるんですが、で彼女がと結婚している間はですね、実はほとんど絵が売れてないんですね。なので、まあ、その後ちょっといろいろあったんですけれども、やっぱりその奥さんがまだ元気の時は売れてなかったんだけど、今となっては国民画家になっている。ですからこのカミーユに対する思いというのは実はずっと持っていたんですね。で、先ほどその風景画家という話をしました。で、これまあ人物ですし、実は奥さんと結婚した当初ぐらいまで結構人物画も随分描いていました。奥さんをモデルにしたりしてね。ただやっぱり亡くなったことでですね、やはり自分の中では、カミーユをモデルにしていた絵をちょっとやっぱりそれがきっかけで描かなくなったっていうこともね、風景画に変わった大きな理由だったと思いますよね。それで実はジュベルニの家を紹介するのもですね、まあ、日本との関係ですね。で、日本で、まあ、数多くの実はモネの絵が見ることができる。そしてかなり早い時期からモネが日本で紹介されていたんですが、まあ、前回の印象派展の時に紹介をしたその林忠正というね、まあ浮世絵商であり、まあ、大きく向こうでビジネスを展開した有力な人がいるんですけど、その林忠正がやっぱりモネと直接交流をしてですね、モネがまだ売れてなかった時代からモネの絵と浮世絵を交換したりして、いったものが実は今ジュベルニの家で見ることができるんです。で、逆にその林忠正によってモネが日本でもその紹介されるようになった。あるいはその今、先ほど紹介をしたその国立西洋美術館のモネの絵なども松方コレクションということで、松方幸次郎さんという方が直接モネと交流をしたりですね、あと、大原美術館、大原美術館を、
作った大原さんがですね、小島虎次郎という画家に、委ねて、結構西洋の名画を集めた方で、今でも名画大原美術館見ることができるんですけれども、その小島虎次郎が直接あのモネと交流をする中でね、作品を入手して日本にもたらしたと。非常にそういうことでモネ自身も日本にも関心が深かったですし、多くの日本人がモネとの交流の中でね、あの日本でもモネが紹介されるようになったと。その一端が実はこのジヴェルニの家で今でも見ることができるということなんですね。ですから多くの、まあ、いろんなあの印象派の画家、その印象派以外でもあの多くの画家がいるんですけど、そういう意味で非常にモネがですね、最も日本とね関わりが深かった画家ではないかなと思いますね。でそういうことも含めて日本でまあ紹介をされる機会が多いということなんですね。で最後にですね、まさに 最初のこのミスター印象派、最も有名な画家で、最もその今ブランドとしてね、まあ、印象派が高い、その中のまあ中心選手ということでのモネなんですけれども、今モネの絵はですね、なかなかモネのそうは言っても出てくることがないということで、非常に出てくれば高額になります。で最後に、じゃあモネはいくらかという話ですよね。で特に今睡蓮の絵が出てくればですね、まあ、普通にも50億とか60億とかになってます。で実はモネの代表作1点ということで、その美術マーケットで考えると、例えば他のピカソとかですね、ゴッホとかの有名な絵が結構何百億になるっていうことがあるんですけれども、モネは実際にその100億以上というのが実はあまり今まで出てません。ただ出てくればそれなりの実は価値はあるということでですね、まあ、この絵は、まあ、国立西洋美術館にある絵ですので、この絵がということではないんですけど、モネの睡蓮が、ね、出てくればいくらかということですね。本当に代表的な睡蓮が出てくればですね、今のマーケットにおいてですね、私はまあ200億ぐらいはつけたいと思います。特に先ほど紹介をしたオランジュリー美術館のね、睡蓮の部屋にある睡蓮、これは、まあ、まさにあれだけの巨大な絵ですしね、出てくることはないんですけれども、もしあれを評価するとすれば、もう何百億、200億以上で当然つくと思います。まあ、モネはそれだけの価値のある画家ですし、まあ、多くの人に親しまれているモネと、で特にまあ日本との関係を考えてもね、日本にもたくさんモネの絵があるということも含めて、モネはまだまだ日本人にとっても非常に、非常に親しみやすいですよね。前回そのなぜ印象派の画家が高いか、なぜモネが高いかっていう話の中でですね、その実験的な作品、ある意味でその美術史上の革新性ということと同時に、その親しみやすさとかね、分かりやすさという話をしましたけど、そういう意味ではモネが一番親しみやすいと思います。非常に日本的なものを取り入れているということで、日本人にも馴染みやすいということもあって、まあ、そういう評価になっているんだと思いますね。はい。モネは本当に見ようと思えば、今いろんな各地の美術館でモネの作品がありますので、身近にご覧いただけるのではないかなと思いますね。はい、ということで、2021年の最初のオンライン講座は、ミスター印象派モネを紹介させていただきました。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいと思ったら、高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。